リートーク。はい、はい、先生フリートークでございます。はい、どうぞ。丸投げどうぞ。ありがとうございます。じゃあ聞いていただきたい話がありまして。俺ちょっと席外してわけわかんない、急に誰も見なくなっちゃうから。はい、お願いします、はい、ちょっとね、売れちゃんと売れていい生活をしないといけないなと思った話なんですけど、今僕、まあ、ここでも何度も言ってるんですけど、後輩の、ね、芸人2人とシェアハウスしてまして、同棲してますよ。同棲シェアハウスですよ。後輩の電動スミスというコンビがいまして、はいはいはい、小さい方110キロ、大きい方140キキロっていう。そうですね、小さくて110はあるよ、はい、で僕が50で一番先輩なんですけど、はい、すごいその3人ですので、はい、今年に入ってですね、はい、ちょっと本当に運気がいいと言いますか、お仕事がちょっと決まりまして、はいはいはい、まず僕が、深夜の、バラエティ番組アリダジェネレーションに、もちろん見ておりますよ。ありがとうございます。当然でございますよ。ピンでネタをさせていただきまして、はい、食い気味な見てちゃんと見ております、はい、すごいレスポンス早いでやらせてもらって、でその1週間後にですね、はい、その後輩も初めてオーディションに行ったんですよ、はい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 、初めてオーディションに行ったのがそのまま受かりまして、 お昼の土曜日のお昼、全国でネタを90秒ぐらい、60秒ぐらいやったんですよ。おうおうおう、電動車初テレビ、はいはい、だからもうすごい、今シェアハウス3人ともテレビに出れたということで、でやったぞ、これから頑張っていこうっていうタイミングで、はい、先輩がいらっしゃるんですけど、まあ、我々3人ともお世話になってる先輩が、粋なプレゼントをしてくださって、はい、そのお肉をくれたんですよ。お、はいはいはい、ああもうそういう後輩たちだったら食べるでしょ、はい、食べるんですけど、まあ、その先輩もちょっと変な人で、うん、ドッキリかで僕らの家の玄関の前に肉放置して帰ったんですよ。それ今のご時世危なくてしょうがないじゃん、ね、僕めちゃくちゃ怖くて玄関出たら肉置いてるんですよ、しかも和牛なんですよ。で、あ、誰かのあれかなみたいな感じだったら、そのおめでとうみたいな目も一枚あるんで、これ違うと、はい、家特定されたってなって、ああそうだよね、そうだよね、怖いよねそれね。でそのどこで買ったかみたいなも全部マジックで黒塗りつぶされてるんですよ。なんでそこまで。初めは僕軽い気持ちで SNS にこれ誰ですかって言って、すぐ誰かから芸人から来ると思ったら来なくて、怖え、深夜まで震えながら僕、怖え、そしたらその一日の終わりにその先輩から実は俺だよって言って、はよ言えやみたいなのがあったんですけど、でまあまあホッとしたらもう食べれるじゃないですか、でもう食べたんですけど、はい、まあ我々3人、まあ要件、まあ、特にこの後輩2人よくご飯食べるんですけど、そうでしょうね、でもお金ないですから基本的にその特盛りみたいな、その安い特売品みたいなしか普段お肉食べてないんですよ、はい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 、でその和牛なんてものをもう我々何年かぶり多分に食べるんで、テンション上がってご飯もいつも通り炊いて 5.5 合炊いて3人で、はい、はい、で肉焼いて、うん、あの台所に後輩から呼ばれて、奥村さんってどうしたって言ったら、その油出すぎてちょっと調理がちょっと今日うまくいかないかもしれないですみたいな、その和牛なんですごい思ったより油が出るみたいな、ね、はいはい、でうわ楽しみやなって、一人一枚ずつ先輩がくださったやつを食べるってなんですけど、やっぱその我々普段食べてないんでその油と体があんまり合わなかったんですよ。あ、はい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 、食べてはめちゃくちゃ美味しいんです、もちろん、うんうんうん、めちゃくちゃ美味しいんですけど、僕一口食べたらちょっとお腹いっぱいになったんですよ、もうちょっともうなんか油で結構きまして、あそうかそうか、でまあ僕は普通にご飯普通盛りね持ってるんで、まあ、それ食べて、あ美味しかったごちそうさまって、はいはいはい、で後輩見たらあんだけ太ってる110キロ140キロ後輩も、うん、こう肉めちゃくちゃ美味しい肉持って米持ってた止まってるんですよ、うん、何それ。でめちゃくちゃ悲しい顔しながら、奥村さんなんでかわからないですけどもうお腹いっぱいなんですって言い始めて、和牛せっかくの和牛で4ヶ月で初めてこの後輩2人がご飯残したんですよ、うん、それは肉でもうお腹いっぱい胸いっぱいになって、美味しいのに食べられない、美味しすぎて、うん、だから分かったんですけど、ジャンクじゃないと米進まないっていうのは。でもさ、それって翌日とかその、はい、食べないの、残しといてとか。あ、もう肉はもうその時に一番美味しい時に食べようっつって、で米はもうそのままもう冷蔵庫に入れて。あ、でも肉は一応食べたの。肉は食べました。あ、そうなんだ。だからその自分の中で飯が全くいけないと。だから初めてですと、こんだけしか食べないのにお腹いっぱいになって、だからちょっと僕ら体悪くなったんじゃないですかみたいになって。それ聞いてもう本当ちゃんと稼いで、はい、いいものもたまには食べないと。せっかく たまにこういいもの食べても食べれないってことになるんだってのに気づいて、確かに体が慣れてないんだよね、良質な油を受け付けない、慣れてないと、はい、どこさんか分からへん肉しか食ってないんで、危ねえ。
や、はい、でも俺はもう一つ今違う可能性を考えたんだけどさ、なんでしょう、みんなが大体食べ終わった頃を見計らってその先輩からさ、はい、あれ実は俺じゃねえんだよっていうのが来たらさ、めちゃくちゃもう本当に怖い怖いよね、あごめん知らんわそれみたいな話になる、誰も言わないから俺だよって言ったけどそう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 、え食っちゃったのみたいな、大丈夫だったみたいな、そっちの方を今俺は心配したけどもね、食ったんだね食べました。よしよし。よしよしで、数日出しますけど元気なんで。大丈夫ですね。大丈夫でした。遅効性の毒ですね。もう我々免疫ついたんで、いつでも肉もお待ちしてますんで。あの良い肉をお待ちしておりますので。玄関前に置いていってください。お願いいたします。はい。はい。先生今日はありがとうございました。また。また見てください。はい。また明日。